アンチダメージウォールゲージ非属性キラーいいな、バーティカルレーザーからのバーティカルレーザー、うん、どんだけバーティカルなのよそれバーティカルってどういう意味なんだ、縦縦増えすぎいいな、すげえいいな、進化が良かったのか、簡単にしなきゃ。でテキーラにクミさんのナポレオンと、そして、うん、もうお気に入りのエンシェントリドラ、うんね、脳みそリドラ、脳みそ丸見えと先ほどから誹謗中傷が飛び交ってますけれどもそんなのには負けませんからうわすごいな、なんか女の子に脳みそ丸見えが引き継いてる感じ、うん、パーティー。上杉謙信ってこれ女の子なんですか、女の子じゃない、女でしたね進化前は進化前は進化した性別が変わる、変わったかもしれないそういう性転換進化すんのいきます、ヒドラ、はい、ヒドラ、ヒュドラ、ヒュドラ、星になった炎の金属、なんて読むの、金属、金属え、なんて言ったの今、金属、金属、金属ってどういう意味、知らん知らんのかいあ、サソリがいっぱいいる、これはもうエンシェントリドラのあれが有効なんじゃないですか、貫通ホーミングさんがあんまりダメージ与えられなかったけど、でも22回当たりますよ、いいですね、結構いいダメージか、やっぱり貫通ホーミングいると早いですね、わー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 動くんだこいつ、あ動きます、多分こっから動かしてたんですよもういいんだよ動く動く動くは、タルがあまりにもしつこく言いすぎて視聴者さんには分からないネタが分かるネタになってしまったうおー、めっおーいいダメージ入る、めっちゃ撃たれてる、嫌な感じがする、さすが非属性キラー、すげー100万100万おーおーやりよる、いいなー上杉謙信欲しいなー、それ特化したのが欲しいなー、うん、さあこれでアックンのねテキーラが気になりますね、えアックンちゃんともうビシッと敵の下につけれるんでしょ、こりゃもうさすがこれじゃあもうやらかせれんわ、やらかせれんよ、つくんなミス出てくかな、重力割りがあっ、いや戻ってくればいい、戻ってくればいい、あくっ一番意味ない、あの上に敵来るかな、来い、そこに来い、来ない、あ、来んか、まだ大丈夫、まだまだね、まだそう、まだサービス問題だから、すげえさすが非属性キラー、関係ないけど関係ないけどマンゼリーの背中が欲しいな、うん、あれ中心玉ですよね、あれ絶対重心、うん、わあ、うん、出た出た出た、結構コメントでねコインが出るたびに画面タップしちゃいますって、あ俺もしますよ、でも他の人やっぱりマジで、はい、あと確認ボタンとかも押そうとしますもすごい臨場感がある、あスマホで見るから余計なんでしょうね、ですね、ああ、さあ敵が当たるかな、いや、ずれと、ちょっと下にずれます、すげーなー、非属性キラー強っ、これ当たるよな、敵だもん、じゃあ敵だに当たるね、うん、お、いい感じいい感じ、いいダメージいいダメージ、おー60万いった、ナイス、敵楽くん、おー近づいた、あ、こっちか、あ、でもぴったり、いいところ、いいところ、あー上にホーミングいっちゃったか、もったいね、痛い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 来た、これ確かさモンスト始めた頃に一回みんなでなんか行ってボコボコにされなかったっけ、これこいつでしたっけ、ヒドラーが何かの素材で欲しいって言ってみんなで手伝いに行ってボコボコにされた確か記憶がある、うん、ああそうなんです、今もう全然もう余裕ですよ
フラグになるかもしれない。いや、上杉謙信強いですね。水中毒のは良かったな。あー、そっち入っちゃったか。オッケーオッケーオッケー。おー、ケントス来た。どこに来るかな、真ん中かな。左来い。うわー、そこか。クミさん、縦貫すれば戻ってきてテキーラの砲台になったか。あー、ほんとだ。サークの技術が問われますよ、ここ。いけ。あ上に。いや、これ移動しますよ。移動して移動して、ハックン移動してない。テキーラ逆立ちして下に出すの、ビームを。いやー、ちょっと難しい。笑わせる。わあ、すげえ。すげえな、やっぱ属性キラーは。いいな、上杉謙信欲しいな。わかった、あれと交換してあげるよ、アスモデウスと。アスモデウス。ピノキオの方がいいんじゃない。ピノキオラック19だから。あ、やばい、ちょっとやばいですよ、ほら。やばいやばい、何気にやばい。ちっちゃい、ちっちゃいね、回復がまだ。うん、ナイスショット、ナイスショット。大丈夫かな。6のダメージが痛い。怖い。怖いな。取った方がいいかな。取った方がいいでしょうね。耐えない。取っても耐えないかもしれんけど。うん。次2個ボスがなんかこう。アックン倒して。ナイスー。ナイス。待って、よかった。さすがアックンだ。あた。うわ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 。お、お、回復データ。どうするどうする。取っていいじゃん。いや、ちょっとサソリだけサクサクやって金にした。なんか取っちゃいそうだな、その角度ですね。かといってそれやると重力バリアの敵もやっつけ。お、一匹のサソリが残った。ナイス。で、次はどっち、カクサンマの方が。クミさんに当たったら横貫しますから。おい、どこだろう。カクサンマ耐えるか。大丈夫大丈夫大丈夫。はい、ナイス。はい、計算通り。おお、なった。おお、完璧。完璧。もう危なかった。危ない危ない。クミさんがハート取りに行くとついついあれ思い出しちゃう。ストライクショット。クミさんが、クミさんがまだモンストになれないときにハートにビームをぶちかましたっていう。なんだっけ、再造のストライクショット。再造のビーム。なんでハートにビーム打ってんの。うわー、それいいね、それいい横貫だね、上杉さん。うわ、気持ちいいな、それ80万。強っ。単体で80万って。誰か使ってもいいかな。もう周りの爆弾を倒しとかんとみんなダメージが結構。オッケー、全然オッケーじゃなかった。爆弾怖いですね。爆弾怖いですね。一掃できるって、クミさんが。ゴー、クミさん、ゴーゴーゴー。なんでしょう、ストライク。さん、これは号令系ですね。うん、龍馬と一緒。わあ、すげえダメージ。かっこ2体だけど、全然いいです。20万。離れとけば。これテキーラの弱点増やすのって、こうボスが1回引いても弱点増えたまんまなんですか。いや、消えますね、この場のボスだけで。なるほど。一応上杉謙信がいるから結構サクサク進んでる感じ。うん、強い謙信。テキーラと謙信のストライクショットのあれがいいですね、相性。なるほどね。弱点2個抜きとかサクサクですね。よし、爆発する。うわ、まあ、3000だからもうダメージのうちじゃないですよ。でも、クミさんのハートを取りに行くのがやっぱりダメだ。やっぱりフラッシュバックする。すげえ、でも本当安定してますね。安定してますね、やっぱり今、うん、強い。霧隠れ、霧隠れ再造じゃないよ、ごめん。テキーラナポレオン、霧隠れ再造。テキーラナポレオン、上杉謙信が強い。来た、弱点増えた。
潜り込め、来たー、あー、惜しい。あ、でもこっち側に動いてきてくれれば。そっか、上に行きそうじゃない。いや、横行きますよ。横に行く。あ、そこの方か。おー、めっちゃ行くな。あ、そっか、重力バリア、重力バリアな。上行っちゃった。あそこ重力バリアやべえ。行きますよ。あ、そこに当たんの。そちらが取れれば。あー、出られなかった。うわー、強いな。強い、うん。リドラの火力も結構高い。ハート2つ出たけど、貫通タイプが2人いるから取れるか、どっちか。あ、すぐには取んなくていいんじゃないか、クミさん。ナイスショット。いやいやいや、横勘で吹っ飛ぶかな。いや、あの壁際行って、ほら、手前に行っちゃったか。オッケーオッケー、ちょっと厳しい。どうしよう、回復取りたいけどな。いいんじゃないですか、回復取って。金の子一個取っとったら向こうも育つんじゃない。なるほど。これはどういうストライクショットですか。これはターンを遅らせるやつ。あー、あー、届かなかった。届かなかった。大丈夫大丈夫、まだ。多分ナポレオンが取るっしょ、次。攻撃するよ。まだ攻撃できないやつ。入るかな、壁に。いや、そこでマッチショットが決まりそうな感じ。ここマッチショットあるの。はい。この角度ぐらいかな。行きます。はい。よっ、入れ。入んなかった。でも、あ、でも60万だから、うん、60万微妙。硬いな、あいつ。硬いね。ナイスクミさん。すもう負けはないですね。やったね。負けはないな。負けはない。あ、また。あくん、あくん、あくん。いや、横に来い、横に来い。お、来た。来た来た、ベスポジ。あ、ベスポジじゃない。ベスポジじゃない。ちょいちょいずれ。そのまま破壊報酬は出るかも、それ、ビーム出たら。V 破壊。右に寄せれんな。20万だから当たってることは当たってんだ。そっか、重力バリアに弱いんだ、上杉謙信さんは。やったー、ナイス。おぉ、ナイス。よし、50万。あく、ナイス、ナイスポーション。やっときた。とどめじゃないか、これは。あと100万くらいか、HP。いや、もうちょっとありそうですね。おぉ、いやー、基準誰だ、とどめは。とどめは、敵だ。敵だ。あ、弱点下に来た。あく、決めちゃってよ。スポンジあげれば。ナイスおー。おー、ナイス。よかったよかった。いやー、究極のヒドラ、ノーコンだ。スピクリではなかったけど。うん、ここスピクリ難しいですね。硬いですね。うん、強すごい安定してた。お、1体出た。ありがとうございます。お、よかった。あ、初ゲット。これは単体では強いんですか。ストライクショットです、ストライクショット。素材かアンチダメージ汚れやし、素材か。あ、で俺使っとるよ。え、最近す、いや、タルトもう1ドットだな。ほんとや。1ミリの友情が足りてない。あそうだわ。そうだわ。確かに。確かに。ヒドラ。ヒュドラ。ヒュドラ。あれ違う。こっちか。ちょっと似てるじゃん。ほら。ほらね、カニ怪人グラコロンとグラコロンヒドラ。え、違うの、何グラコロン、クラブロン、あ、クラグラコロン、グラコロンじゃないの、マックグラコロン、グラコロンじゃないの、クラブロンか、ヒドラ、アンチダメージオールですか。そうですか、火属性はいっぱいいます。僕は火のアンチダメージオールっつったら誰がいる、ノンノでしょ。あ、オシリスいたら、オシリスにノンノもいるし、育てないかな。オシリスのオンノいるからね。オシリス育ってるよ、もう。お、どこだっけ、これほら、ライベル71。進化させてたんだ。進化させますよ、もちろん。
なわけでヒドラを倒して終わります。はい、お疲れ様でした、はい、お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いします。スマートフォン、タブレットでご覧の方はまず動画のタイトルをクリック、動画説明文を下にスクロールしてリンクをタップして登録をお願いします。この動画の続きが見たい場合は再生リストをタップすると見れます。パソコンからご視聴の方は画面のボタンをクリックするとチャンネル登録ができますのでよろしくお願いします。赤髪の友が料理や釣りにチャレンジするチャンネルも作りました。こちらもぜひ登録してください。またのご視聴をお待ちしております。バイバイ。